どの人にしよう。癖な人に当たりますようにってみんな願っといて。はじめまして。おはじょうもー。おはじょうもアイコンとお名前見て、はい。癖って思って、おはじょうもしました。ー。おはじょうも。動画出してます？動画出してます。おやっぱりはじょう。私多分見たことあります、おすすめで。本当ですか？うん。いいね押しました？押しました、押しました。嘘ですよね、今上手のあ、本当に本当に。なんか、本当にめっちゃすね毛出てる動画。すね毛目的の方ですか？さっき胸毛目的の方が見てくれてたんですけど。そうなんですね。すごい毛。ありがとう、ジョーモン。代表。ありがとう、ジョーモン。ありがとう、ジョーモン。